どうも皆さんこんにちは、ドライブです。今回もシャイニングパールのゲーム実況をやっていきたいと思います。早速やっていきたいんですけれども、ここって全部探検したかな俺。まだ行ってない家あるっぽいんで、ちょっと一通り回ってみますね。前回ポケッチューゲットして、お、はいはい、私がポケッチカンパニーの社長です。そうだね、なんとなくのイメージだと君がジュンバッジを手に入れた頃、新しいポケッチアプリができる、そんな感じだね。ジュンバッジをゲットした後にここに来たらいいか。そんで前回何だっけ、ライバルか、ライバルのレームを倒して終わったんか。ポケモントレーナーの気持ちでどんなアプリがいいか考える。使う人の気持ちを大事にしないとね。なんか暗いよ、なんか暗いよ。あ、ピッピー、パチリス、パチリス欲しいな。ジュースは買えない。お、社長の父、お父様でしたか。これゴミ箱の中に何か入ってたり、せえへん。社長といって、でも元々ちっちゃな工場で好きなものを作っていただけな、世界中の人が喜ぶものを作り出してすごいけどね。ポケチ持ってるよ。2つのタイプがあるんだよ。これ男の子キャラを選んでたらもう2つのキャラやったんかな。いろんなところで作ってるからいろんな人からもらえる。ゴミ箱には何も入っていないか。じゃあ行こう。特に何にもなかったね。この家の周りとか気になる。あるわけないか。こっちは？隠れすぎた釣りの名所だよ。ボロの星座は本当にいいよ。君はそう思うでしょ。はい、ボロの星座をあげよう。やった。水のあるところならどこでも釣りをするといいよ。水面に向かって釣り座を使う。次に気持ちを集中。びっくりマークと出るから、その時に素早く釣り座を引くんだよ。豪華隠れた名所218番道路で彼と待ち合わせしてたのにいないじゃない。キャモメや。え、ちょっと釣ってみようか。ん？あ、登録しとこ。まあ多分コイキングっぽいっすけどね、やっぱり。コイキングが飛び出してきた。畑、こんなやつ。このやつ畑。あ、でもコイキングギャラドスに進化するやんな、確か。捕まえとこうかな。ギャラドス強いよね。今作はレベル上げちょっと簡単そうやしさ、戦闘にわざわざ出さなくても自然に経験値入ってくれるから普通ではなさそう。コイキングのレベル上げ全然つれ。ということでコイキング捕まえます。ちょっとレベル高いの来へんかな。レベル4下がった。水鉄砲、あ、結構食らうな。まあ一回下がっても
捕まえよう。一応なるべくなんかいろいろなポケモン捕まえたいし。オッケー、頼むぞ赤いキング。何レベルで進化は知らんけど、ギャラドスやろ。ユニ的には30ぐらい上げなあかん気がするな。もう一通りこの街は全部見たかな。サクサク進めるのもいいですけど、やっぱりのんびり俺は進めたいな。久しぶりやし。長編になりそうやけど、もう行ってるっぽいな。左もないしな。ここはスクールやろ。あ、なんかある。申し訳ございません、 GM ステーション、 GM ステーションは現在準備中です。無理か。じゃあどんどん進んでいこう。203番道路絶対的。違う。ポケモンが戦うとき最初に飛び出すのでリストの先頭にいるポケモンなのよ。知ってるよ。てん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 てれピッパ。タイプがおればな、パスやねんけどな。ポッポリンクレベル 8? 充電覚えた。スバッと一回コイキング出してさ。跳ねてる。コイキング出してコリンクに入れ替えよう。うおー、攻撃下がらない。電気ショックで耐えるね。吸血じゃなくて吸い取るを覚えてんねや。よーし、スバットを倒した。あ、やっぱめっちゃ経験値もらえる。もうレベル5だった。あ、ビッパとスバット。すまんな。さあ、何を出してくる？マサル。コロ帽子。相性悪いな。相性が悪い。ムックルに入れ替え。ん？虫タイプか。草じゃないのか。まあまあまあ、でも翼で打つ。えい、強っ。うちのムックル強
ムックルも育てたいな。いっぱい育てても全部育てたいわ。うわ。これはずるいよ。三文字ね。ビッ。モナカ。あじゃ。あっちゃんはやっぱ可愛いよな。おビッパレベル上がった。つぼみ。これ一回コイキング出して。なんとなくコイキングのレベル上げてます。何も覚えてないやろ。ムックル。しびれごなやばい。スワスで撃つ。おまひしてるけどこっちでもスワスだ。アイテムをムックルか。コリンクだそう。もういいやコイキング。勝手にレベルに上がるのを待っとくわ。威嚇で攻撃力を下げて電気ショック強い。お、レベル上がったよ。一回麻痺してるから帰ろうか。この草は何が出てくるんやろ。一緒かな。ワンリキー、ワンリキーいいな。これカイリキーの進化条件ってあれかな、まだ交換なんかな。いいよ。オッケー。いや、モナカが強い。やっぱりうちのモナカが強いわ。さあ、ムックルね。惜しい。バンパーまではいかんか。急所に当てて4ダメージか。先生の爪が、先生の爪があったとしても電光石火には負ける。いいよ立派ね。はたいて終わり。
よーし。お、ムックル。ムックルはいいかな。バイバイ。虫除けスプレー。ケイシー来た。これ絶対テレポートで逃げるやつやん。でもやさがい無理かな。お、あー、バイバイ。ケイシーやっぱクイックボールあたりじゃないときついかな。さあ洞窟入って黒金ゲート。そのポケッチ君、お前さんまだまだひよっこトレーナーだろ。だがポケモンを愛する者が増えたことは嬉しいことだ。なのでこの技マシンをお前さんにあげよう。何98。中には岩砕きの技が入っている。ちなみに技マシンを使うと直ちにポケモンに技を覚えさせることができるが、一度使うとなくなってしまう。使いどころをよく考えるんだな。そしてひよっこトレーナーのお前さんにポケッチの新たな機能を追加してやったぞ。ポケッチアプリ秘伝技だ。ポケッチの秘伝技から岩砕きを使えば道にある邪魔な岩を取り除くことができる。だが黒金のジムバッジを持っていないとトレーナーではダメだ。秘伝技はジムバッジを獲得して初めて使えるんだ。お前さんのこれから成長を楽しみにしてるぞ。秘伝技。ポケッチのアプリに入っているよ。秘伝技で障害物取り除こう。え、これもポケモンに覚えさせるんでよくなったん？俺そのためのビッパーやってんけど。めっちゃ、優しなってるな。マジで？あ、石粒って。よっしゃ、耐えた。あ、ガンジはナイス。捕まえるよ。オッケー。石粒でもゲットだぜ。こいつが岩砕きを覚えさせて、岩砕きを今では使ってたけど、それを戦力になったってことやんな。いや、コリンカきついな。相性悪い。おーっと、これはピッパの出番かな。ピッパ。体当たり。ろくな技覚えてなかった。ろくな技覚えてないピッパ。まだレベル8やもんな。いいよ。でも大ダメージ与えてる。いいよいいよ。あと一発。そんな動物ね、待ち構えてるコリン君の奴隷悩めた方がいいよ。コリン君育てられへんやろ。石つぶてとか出てくるのに。よし、倒した倒した。
チコは何を出してくる？スボミ。また相性悪いな。また相性悪いやん。ブックル出して、翼で撃つ。コリンクレベル 10？ コイキングレベル7。コダック、コリンクやな。いい感じでいろんなタイプの相性有利持ってるな。マジでコイキング邪魔やけど。コダックかわいい。デッキショック。コダックかわいすぎるやろ。よーし、ほビッパ転がる覚えたよ。石粒でロックカット覚えた。ロックカットってどんな技やったっけ。素早さ上げる系の技やったっけ。おお、黒金来た。何？おっ、それな、10マッチの思想を持っていないと他のトレーナーから甘く見られちゃうだろ。だから俺がポケモン10まで案内してやるよ。ありがとう、ありがとう。あれ、ジムの前に誰かいるぞ。待って、ポケモンセンターやらして。あれ、ポケモンセンターない。あったあった。ね、そうか、手持ち6匹になったんや。何かくれ、何かくれ、何かくれ。何もくれない。なんだ、誰もかよ、今これ来たのか。相変わらずに遅いぞ。遅すぎて話にならないぜ。だってジムリーダーいないぜ。なんだったっけ。そうだ、黒金炭鉱に行っててさ。まあ俺はジムバッジを手に入れたからいいんだけど。早いな。マザムシにはいろんな種類があるの。どのポケモンにどんな技を教えるかとても悩んじゃうよね。なんかくれ、なんかくれ。通りいろんな人に話しかける。この町のジムリーダーヒョウタは若くして炭鉱を束ねる実力者。ヒョウタ、あー、なんかそんな名前やったっけ。いや全然覚えてないもんやな。ワンリキ、私のケーシーとあなたのは立候補者。だってワンリキ捕まえてくるわ、それやったら。ケーシー欲しいんよ。え？ズバッと、ズバッと持っとかなあかんの？マンリキのズバッとやな。待って待ってろ。なんか何もくれなさそうかな。8人のジムバッジを手に入れる。おっ、ダークボールはありがたいね。暗いところのポケモンが
服に黄色って名付けた。暗いところのポケモンが捕まえやすくなるんやったっけ、ダークボールって確か。色違いのポケモンね、捕まえてみたいわ俺。早速炭鉱の方に行こうか。何もないか。アイテムも落ちてないかな。こういう隙間とかさ、万力。おお、いい傷薬ありがてえ。やっぱ話しかけてみるもんやな。話しかけてみるもんや。とりあえず技マシンくれたりする時もあるもんな。こっちには行けない。あ、こうやって行くのか。ディフェンダー、ポケモンショートに挑まれる。さあ、ワンリキカズバとか EC2 ブーって。しかもレベル7強っ。あ、頑丈持ちじゃない。万力。お、ズバッと。いいよ、ズバッと。見たがってるトレーナーがおんねん。ちょ、レベル8なかなか強ない？ここレベル上げポイントっぽいな。序盤の。やばい。これハタク耐えてくれるかな。耐えろよハタク。うわ、耐えへんか。急所に当たった。うわ、まあしゃあないしゃあない。また出てくるでしょう。段差、段差は嫌やな。ツーブーって全然進まん、全然進まん。全然進まんぞこれ。逃げよう逃げよう。207番道路で出会ったよ。207番道路でワンリキが出会えるのか。なるほど、ワンリキ。そうか、これ戦闘ムックルのがいい説あるな。みんなワンリッキーやもんな。あ、でも水鉄砲でだいぶ与えれるな。リベンジ。いや、強っ。うわ、美味しい経験値。傷薬。あ、おった、こんなやつおった。ちょっと見ててね。
秘伝技の岩砕きを使えばこんな邪魔な岩だって。こうして落ちてきた岩を砕いておかないと邪魔だからね。君はこの町のポケモンジムでジムバッジを手に入れればこれぐらいすぐにできるさ。もっともジムリーダーの僕に勝てないとダメだけどね。帰ってった。あれ怪しいな。あれ怪しいぞ。ムックル西。石粒でかい。腕力じゃないんかい。もう。いや、素直じゃ。壇上持ちか？あ、違うな。オッケーオッケー。見てよ。リワーク。ミステポー。よーし。ちょろいぜ。鼻抜けの紐。何もないな。そう、あとはズバッとワンリキが出てくることに乗るけど、ズバッとしか出てこなさそうやから。狙ってるポケモンはレベル10の質で出てきた。戦闘入れ替え、戦闘入れ替えて、モナカ、質ぶてお前しか出てこんのか。頑丈持ちじゃない？たまたま俺の1つ目で頑丈持ちやったの。頑丈じゃなかったら何持ってんやろ。こいつここで倒した経験値美味しいからな。あ、頑丈や。ロックカット。素早さ2段階上昇。それでも勝てない。それでもうちのモナカの素早さには勝てない。よーし。いっぱいレベル上がってるよ。出会えんかった。また今度やね。まあジムに挑戦や。Thank you。このまま行っちゃうよ。ちゃんとトレーナーをかわす手段を作ってくれてる。ノースビナーチャンピオンってさっきのせっかちそうな少年にも言ったような。ここのジムリーダーは岩タイプの使い手。岩タイプのポケモンは水を嫌ってるぞ。いいな。あと草タイプも苦手らしい。なんで弱点が多いな。だけど油断するなら弱点をカバーするからこそジムリーダーなんだぜ。あとこのタイプで挑むのはちょっとばかり大変だぜ。俺のアドバイスは以上だ。聞いてくれてありがとう。
ほら、俺は、モナカという最強のミサイルを持ってるからな。全然余裕。よっしゃー、一発。もう生きてると気づけばレベル10。カットいらんかな。よしよしよし、突き進むぜ。このままあ、まず水鉄砲で一発やろ。コイキングレベル9。リワークもこのままでいこう。このままじゃないと勝てない。はい、一発。しかも急射当て。お、これに噛みつく。でかいな。悔しすぎる。さあ来たぞ。ちょっとセーブだけ念のためします。僕はジムリーダーのヒョウタ。いろタイプのポケモンと共に挑む歩むことを決めたトレーナーさ。さてと君のトレーナーとしての実力、そして一緒に戦うポケモンの強さ見せてもらうよ。ヒョウタ、もう3持ちか。水鉄砲。よし、一発は強いね、やっぱり。いわく。水鉄砲。うわ、素早さが。しかも頑丈持ち。水の手なんか使っちゃうんや。買ったわ。いや、経験値おいしい。つつく。鳴き声いらんかな。これで草タイプの戦いになったぞ。ムックル影分身。鳴き声いらんかな。ポカン。ズガイドス。ズガイドスってどんなやったっけ。あー、こんなんおったおった。水鉄砲。うわー、すごい高いな。結構食らうな。
はい、こっちの方がだいぶ食らわせる。まだまだ諦めない。甘えるってどんな効果やったっけ。攻撃力下げやったっけ。攻撃ガクッと下げる。いやもう、あ、ミスった。おう、ついてもだ。えい。かわいいダメージ。やらかしやらかし。あ、これ怪しい雰囲気。防御下げられるの。あー、倒した、よかった。経験値うまーい。石粒って硬くなる覚えたい。別にいいよ、丸くなる覚えてるし。まさか鍛えた化け物たちが。1960年、まいったな。純和帳一つも持っていないトレーナーに負けちゃったか。うん、それも仕方ない。君が強くて僕が弱かった、それだけだ。うん、ポケモンリーグの決まりではジムリーダーに勝つトレーナーにバッジを渡すことになってるんだ。さあ、ポケモンリーグ公認のコールバッジを君に渡すよ。うおーい。ドライバー京太からコールバッジをもらった。そのコールバッジを持っていると秘伝技の岩砕きを使えるようになるんだ。あとこれを持っていきなよ。なよ、技増し76、ステルスロック。交代して出してきたダメージに、え、交代して出てきたポケモンにダメージを与える技だよ。それとこれは僕が使っているシールなんだ。ぜひ受け取ってよ。強打が使っているシールをもらった。シールって何。ちなみに技マシンを使えばポケモンに一瞬で技を教えられるよ。だけど一度使うとなくなるから使うときはよく考えなよ。よーし、強打を倒したぞ。はい、というわけでね、今回はこの辺で終わりたいと思います。無事1個目のバッジゲットっていうことでね、これからも先どんどんバッジをゲットしてジムリーダーに挑戦していきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録、評価よろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。じゃあね。